画やってみましょうって誘ったら、火曜日の9時とかに行けますか。ルシファーの闇暴きシリーズ。どうも、ガメカカのルシファーです。テンション間違えたな。本日ですけど、雑誌の裏に載っている怪しい番号とか載ってる、まあ見せた方が分かりやすい、こういうやつですね。今回は実際にこの雑誌に載ってるものにかけてみようっていう企画ですね。めっちゃ怪しくない？まずそもそも状況説明しないといけないですね。僕ですね、ビデオ試写室知ってますかね？個室ビデオボックス。説明はしません。男性100人おれば100人ぐらいは分かってると思います、何をする場所か。で、僕の視聴者の方は大概年上の方が多いんで、若い方が見てる場合は DM ください、どういうことですかって。説明はめんどくさいね。ということでですね、さっきも言った通り、こんなん電話かけてほんまに楽しめるのっていう部分を実際僕通ってこなかったんですよ。ごめんなさいね、僕の話するけど、学生時代に友達とさ、しこい本見つけて、うわこれ電話かけてみようぜっつって、怖くて結局ひよってかけれないみたいな学生だったんですよ。ということで早速電話かけていきます。ここに今回電話かけるのが、ツーショットダイヤル、ハニーライン、雑誌にも載っててかけられるんですけど、ネットでもかけれるようになってるらしいのも時代ですよね。スピーカーで今回は女の子との会話を流そうかなと思って。今回闇を暴くポイントとしては、まずそもそもただの詐欺じゃないのか、お金どんぐらいかかるの、怪しいだけじゃないのっていう部分と、2つ目でしこい展開になる、満足できるんですか、めっちゃ楽しめるんかなっていう部分ですよね。最後3つ目、これめっちゃ大事だと思いますわ。僕のチャンネルの視聴者の方なら大半思います。直接会えんのと、会ってお金を払ってじゃないですけどデートみたいなできないのかっていう部分を今回検証していこうかな。電話をかけていきたいと思います。こんな感じでエリアが選べるみたいですね。ウェブ登録とか後請求みたいな、めっちゃ怖くないこれ。とりあえずウェブ登録は先に詰めてからですね。はい、でそのシーンはいらんと思うんで飛ばします。早速電話かけていきますんですけど、これすごいわ、もうめっちゃ選べるわ。横須賀とか東京、八王子、無料ポイントとかあるやん、すごくね。これデート誘ってもいいとか書いてるんやけど、これワンチャンあるんじゃん。で電話かけますわ。これぐらいなんのかな。発信します。会員番号、会員番号ってなんや。ちょっと緊急事態です、止めます。調べたら会員番号は電話番号でいいみたいです。じゃあ早速かけていきます。初めまして、こんにちは、初めまして、初心者なんで、はい、よろしくお願いします。あ、そんな感じなんですか。なんか普段は普通の人はどんな感じで使いますか。初めて使ってみたんですけど、はいはい、あ、そんな感じ。あ、なるほど。どうやって進めて、顔だったりとか、なるほどな、どんな感じ、ね、あ、したいです。じゃあ、してますよ。あ、はい、してます。規制上げまくって会話とかなくいきなり始まるんですね。なんとなくわかりました。違うやついきます。これや、普通の出会い電話もあるな。はじめまして、初心者なんですけど、どんな感じで会話進めていったらいいんですかね。どんな感じの方ですか。あ、僕ですか。僕は普通の20代後半の、おいくつぐらいの方ですか。私、そうですね、後半になります。あ、よかったです。独身の方ですか。あ、はい、僕は独身です。どうなんですか。はい、なんてお呼びしたらいいですか。あ、ミカさん。あ、コウって呼んでいただければ。コウさんは、はい、彼女さんとかいるんですか。いないですの。いないですか。はい、ミカさんは彼氏いらっしゃいます。いないから電話してる。そうですよね、僕もその回答するべきでしたよね。いないから電話してますよ。好きなタイプはどんな方なんですか。背が高いと。僕、ちっちゃいです。どれくらいですか。164センチですね。あ、一緒だ。一緒、やば。私ね、でかいから、はい、大きい人だといいなと。今まで小さい人と付き合ったことあります？そう、うん、ちっちゃくて170ぐらい。今履くとちょっと、はい、身長ちっちゃい男もいいですよ。え、彼女いない歴どれぐらいなんですか？彼女いない歴 2,3 年とかじゃないですかね。結構長い。逆に美香さんは最後付き合ったのはいつぐらいですか？私は3ヶ月になりますね、ちょうど。じゃあ最近じゃないですか。前の彼氏さんはどんな人だったんですか？ミカさんはどうやって知ったんですか。これで出会いがあるみたいな。マッチングアプリとかもあるじゃないですか。使ってますか。いや、マッチングアプリはあんましないです、僕は。あ、そうですか。ミカさんします。一回やめました。
あ、やってたんですか。友達がやってたんで。今でも良くなってきてますよね。そうですよね。ちゃんと顔とかしっかり。昔は詐欺みたいなの多かったっすね。あ、今もありますよね。今もあるんですか。宗教そういうセミナーかどうのこうのとか、恋愛うまくいくよとか、男の子紹介してあげるよとか。え、今までそういう変なやつ当たったりしました。あ、それでちょっとやめました。トラブルじゃないけど。僕もマッチングアプリやった時マルチ商法みたいなのしました。株に投資してくれたらみたいな。あ、お前が捕まりましたよね。それですね。それをされてマッチングアプリ怖なりましたもんね。え、それはお金払っちゃったんですか。でも僕の場合は特殊なケースでめっちゃ脅された感じなんですよ。一緒にうまいこと言って、で家に行ったんですよ。家でくつろいでる時に言われました。この化粧水とかどうみたいに見られて。家に行ったんですか。家がやばいんですよ。自分の家に呼ぶぐらいやったら向こうが全然私の家来ていいよみたいな流れだったんで、あ、行っていいですかって言って、で怖いっすよね。その後にそういうことしたんだからみたいな空気出しつつ、どうすんの、登録しないの、登録するのみたいな感じでした。じゃあミカさんはこのハニーラインで誰かと出会ったりとかまだしてないんですか。あるんですか。電話だから完璧に嘘をつかれて、結婚してる人で、え、やば、独身って言ってきたんですよ。結婚してて、ね、見た目もおじさん、生理的に苦手な人。これむずいっすよね。男女どっちとも、例えば僕が20代って言ってても40代の可能性もあるしね。いや、その40代60代とかの可能性もあるじゃないですか、僕が嘘ついてて。そうそう、だから怖いなと思って。確かに私は例えば嘘ついてて、女の子と喫茶店にいると友達が来て、それで一緒にみたいな感じで、それでお金とかこういうことがあるからとか、この間テレビで。でも逆にこういう話をしてくれるんで安心できました。危ない人じゃないんだなと。20代同世代ですよね。そうです。僕29です。私は25です。全然後半じゃないっすよ。25って同世代ぐらいで年上感出してたじゃないですか。めっちゃ、え、私が今初めてなんですか。そうそうそうです。そうなんですか。そもそもこの電話自体も初めてやってみて。いいアプリとかありました。いいアプリ、出会い系ですか。うん、なんかあります。ちょっといいなっていう、あんまり怪しくないやつとかサイトあったら。Tinder とかじゃないですか、有名な。え、Tinder 初めて聞きました。はい。 あ、そうです。普段はどういう生活されてるんですか。社会人でみたいな感じですか。そうです、はい。何のお仕事してるんですか。僕ですか、コンサルみたいなのやってます。めっちゃ怪しいですよね、言葉だけ聞くと。何のコンサル、怪しい人なんですか。怪しくないです、怪しくないです。会ってみたいとかになって会う場合ってどういう流れになるんですか。どうなんだよ、みんな。だって、はい、LINE も電話番号もどうやって交換するのって感じですね。え、そんなレベルですか。やば、うん、それ聞いて僕気軽に人に会えんくなったんですけど今。あ、やめた方がいいですよ。出会い系サイトとかに載せられちゃって、あの、鳥とか今日人ここにかけてくださいとか、払い捨てね。公衆トイレとかに電話番号あるじゃないですか、書かれてる。そういうことですよね。そうですね、怖いですよ。私結構ダメンスさんと付き合ってて、男の人はトラウマじゃないんですけど。女性を大事にするために生まれてきたと自分で思ってるぐらい。そのダメンズはどんな感じのダメンズやったんですか。優しいし、モデルさんっていうかそういうお仕事をしてる人だったんで、ルックスも良かったし、優しいんだけど、みんなに優しい。はいはいはい、はい、結局いっぱい女の子が、それで浮気しちゃってみたいな。そういう感じ、男の人はいいかなって思ってたんですけど。ちなみに僕がやってみましょうって誘ったら、お休みっていつとかなんですか。好きに決めてます。そうなんだ。どんな感じ。お顔とか。お顔誰に似てるか言ったらあんま会いたくなくなるかもしれないですけど、一行とか似てるかもしれないです。わかります。化粧してないバージョンと。そうですか。え、でも人によっては堂本光一に似てるとか言われたりします。全然違う。だからあんま僕人の意見あんま聞かんようにして、みんな言うこと違うし。そうなんだ。え、逆に美香さんはどんな感じですか。シミとか派手だったらつい派手かもしれない。あ、派手なんですか。猫か犬だったら猫系になるのかな。あ、めっちゃ好きっすね。キリタニ見れとかってわかります。わかります。一番好きな芸能人、金字塔に見れとか言ってたんですか。可愛い、可愛いすぎるね。今見るなくなっちゃって、宅飲みとかみんなせやめちゃって。 あ、確かに。あとぐらいから、この前は結構あったんですけど、なくなっちゃったからね。僕も出会いになるのかなと思ってこれ使ってみたんですよ。ちょっと信頼できれば会ってみてもいいんじゃないかな。で、信頼が出てこいとかって、お金あげるからとか、ネタするとやろうみたいな感じ。そんなんじゃないっすよ。どんだけヤバい人ばっかな。そういう人もいるから。会うとしたらどうしたらいいんだろう。いらない番号とかないっすもんね。仕事でいつでも休めるんですか。
休めますよ。たまたま僕もかけてみて、好奇心として会ってみたいなと思って、喋ってて危なそうな人じゃないし、危ない人がいますよって言ってくれるだけ、多分危ない人じゃないと思うちなみにどのあたりに住んでるんですか？東京。あ、東京じゃないんでしたっけ？いや、僕は都内です。で、前会った時はどうやって会ったんですか？やり取りして、何回か話して、電話で何回かやり取りして、これ同じ人にかけるってのできるんですか？できますよ。どうやってやるんですか？例えばまた明日話したいってなったらどうやって？メッセージ残すやつがあって、何時とかに明日入れるみたいな、じゃあ一回また話そうみたいな、それでやり取りお話しして、いい感じの人だなと思ったので、待ち合わせして、別日にまた電話してみます。信頼できるか。いつぐらいとか？火曜日の9時とかに行けます？じゃあ9時。名前何でしたっけ？こうです。こうさん。はい、29です。また連絡します。はい、で、信頼できたらまた。あ、ありがとうございます。バイバイ。はい、ということでですね、怪しかったなーとか、やばい話ばっかやん。え、これ会えんじゃん、マジで。火曜日の9時ぐらいにまた電話することになったんで、火曜日の映像がこの後流れてれば電話ができたということなんですけど、流れてない場合は僕の怠惰もしくは無視された、どっちかですね。めんどくせえなー。超相手やろ、そんな。なんで一回半沢まなあかんねん。これ詐欺ちゃうんけ、大丈夫け。女性と火曜日電話してデートシーンに繋がってるのか、まぁ、ちょっとお楽しみください。では、トキトバーシ。